夏祭りですから、とっても暑くて、ただ、歩いてるだけ、担いでるだけではとっても持たないという感じもあって、水をかけるようになったことだと思います。で、あとは今は各町内でこう通るところで、こうそれこそ飲食、飲むの方の水の接待なんかありますけど、昔はそういう接待もそんなに極端にはなかったような気もするし、もうあとはかけていただいて、体を少し荒らげるというような感じで、のが水かけですよね。Yeah.